これでどうでしょう、皆さん。なんか、顔色もいいような悪いような。顔色がいいような悪い。僕フォルテ。おはようございまっちょ。フォルテです。シャキーン。本日は、ドッキリ企画。そのドッキリは、レッスン中に眉毛がめちゃくちゃ太くなるドッキリです。相手というのも、かなり仲いい先輩ピアニストがいます。その先輩ピアニストとは、よく飯に行ったり、一緒に演奏会もする予定でした。しかし、コロナによって、その演奏会も中止になったりと、最近ね、お互い悲しいねと LINE をしてました。そこで、テレビ電話しようとなりました。普通にね、話したいねっていうので。で、その時に、まあ、せっかくテレビ電話するなら、トルコ行進曲のボロドスの指番号ちょっと軽く教えてくださいって約束してたので、そこの時に、そのレッスン中に、お腹が痛くなって、帰ってきたら、眉毛がね、どんどん太くなるドッキリを仕掛けていきたいなと思います。これはね、まあかなり仲いい先輩後輩っていう感じの関係の中、僕が先輩にいたずらをするというドッキリなので、それも含めて楽しんでもらえたらなと思いまっちょ。まあ、レッスンというよりもメインはただの久しぶりだねっていうおしゃべりなので、もうレッスンはほとんどやらないかもしれません、盛り上がったら。しかし、その間にでも眉毛を太くしていきたいなと思いまっちょ。はい、というわけでね、もうしばらくしたら繋がるので待ちたいと思います。あ、おいっすー、おはようございまっちょ。おはようございまっちょ。米津先輩、こんちはっす。いや、お疲れ様です。元気ですか？クリーム、かっこいいっすね。あ、あれどうちょ。元気だなー、相変わらず。どうも、元気？いや、もうめっちゃ暇っすね。いや、やっぱり。暇ですよね。もう大変よ、秋ぐらいまで演奏会ほとんどだって中止よ。あ、僕もクリスマスの元々やる予定だった演奏会もなくなったんで。まあ年内きついっすよね。周りも結構もうみんな中止ですか？あ、そう、みんな中止で、多分本当に今年無理なんじゃないっていう話はしてるよね。今年ちょっと厳しそうかなっていう。やべえじゃないですか、コロナショック半端ないっすね、音楽家たちに。コロナショックやばいでしょ、ほんとに。でもね、演奏会ね、一緒にやりたかったよね。いや、まあそうなんですよね、うん。今日ちょっと僕お腹悪くて。はい。ちょっとだけ途中、ちょっとだけというか結構多分お腹下すんで。いいっすよ。全然なんで、うん。先輩なんで我慢せんといけんかなとか思ったんで。なんで。でもそれ言ったら、なんか俺も最近、引きこもって、はい、ずーっとね、辛ラーメンばっか食べてるのね。はいやつ。はい。だからね、俺もお腹調子悪いから。マジっすか？仲間っすね。仲間っすね。うん。あ、やべえ、痛え！ちょっと待ってくださいね。なんそれ。大丈夫？すいません。いや、ええな。お腹いって。マジ大丈夫？え、いいよ、別に。ちょ、なんか先輩の顔がかっこよすぎて見れねえ。いや、気持ち悪いこと言わない。どうやったかな？指番号がちょっとわからなくなるんですよ。はい。一瞬教えてもらってもいいですか？あ、もちろんです。ここどうやって弾いてますか？ああ、2、3で弾いたんすか。難しい。ちょっと またお腹痛くなったんですいません。大丈夫？画質が悪いので、気づかないので、激しめにやっても大丈夫でしょう。うまく顔を隠しながらやりたいと思います。ちょっと、戻ります。ああ、すいません。ちょっとね、大変なんですよ、最近。いや、大丈夫？辛いもん食べすぎ？大丈夫か？はい。それは、なんか最近オンラインとかやっぱ増えるじゃないですか。うん。だからなんかね、画面ほら見る回数増えるでしょ。そうですよね。だからね、僕ね、あれ買ったんですよ。だからなんか目がね、くすんで見えちゃうのもあれなんですけど、見て、このブルーライトカットメガネをね。マジっすか？買ったんですよ。めっちゃちゃんと画面が見える。そう、でもね、なんか画面なんかチカチカしてあんま見えないんだよね、最近。ちょっと、なんか俺も辛ラーメン食べ過ぎたっぽい。ちょっと、一回トイレ行ってきていいですか？あ、全然大丈夫ですよ。行きます。ちょっとごめんね。全然大丈夫です。多分今のところおそらくバレてないんですよ。っていうのもやっぱ僕のインカメがあっちに伝わってるので、結構画質が悪いんで、さらに僕は濃くしてやりたいと思います。そろそろくっつけちゃおうかなと思います。ピアノのヨネスです。
多分ね、今ドッキリやってると思うんですよ。なんか、眉毛がどんどん太くなるドッキリみたいなやつやってると思うんですよね。だから、まあ正直今気づいたんですけど、まあちょっと、逆ドッキリ仕掛けちゃおうかなと思って、今とっさに思いつきでカメラ回してます。ということで、ちょっと気づいてはいるけれども、最後までなるべく無視してみようかと思います。行ってみます。あ、まだこれじゃ伝わらんようですわ。目と眉毛ができるだけね、ついてる方がかっこよく見えるんで。皆さん、どうですか？繋がっちゃいました。というわけで、ヨネちゃんが帰ってくるのを待ちたいと思います。あ、お腹の方は大丈夫ですか？何何何？お腹の方は大丈夫ですか？大丈夫です。お腹大丈夫なんだけど、まあ確かに辛いもの、ちょっと。あ、辛いもの食べちゃったんですか？そう、いつもなんかもう主食が辛ラーメンになっちゃってるから。はい。そう、なんかね、割とずっとお腹調子悪いんだよね。あ、そうなんですか。最近なんかレパートリーなんか増やしてる。ああ、まあなんか最近は、あ、これやってますね。あ、違えた。それめっちゃ難しいよね。これむずいっすね。弾けれんのんですよ。え、これ何の指で弾いてる？1、3で弾いてますね。あ、でも一緒かも。結構ね、3、2、1の人多いけど、1、3とかいいっすよね。いいっすよね。え、ここ1、2ですよ。あ、そこ1、2なの。あ、でもそうかも。はい。うん、これもそうかも。同じ指番号っすか？弾いてるけど、あ、同じかも。これめちゃくちゃ難しいですよ。やっぱそうですよね。うんうんうん、めっちゃ難しい。やっぱそうですよね。ちょっとお腹痛いんで、ちょっと一瞬いいですか？あ、いいっすよ、いいっすよ、もちろんもちろん、ゆっくり。緊急事態です。今ちょっと今めちゃくちゃ慌ててるんですけど、っていうのも今防音室の外に出てきて、僕のこの眉毛全く触れてもらえずに、さすがにもうそろそろネタバラシをしたいなと思って、こんなことをめちゃくちゃ顔の目の前でしてるんですけど、めっちゃ無視されるんですよ。もしかしたら気づいてないかもしれないので、さらに濃くします。先輩だけど、なんか無視するような先輩じゃないっていうの俺は知っとんで、もしかしたらほんまに気づいてない説があるんで。あ、でもなんかそういや、フォルテ君って結構なんか毛生えるとか前言われた思い出があって、結構僕毛深いんでとか言ったんで、もしかしたら当たり前だと思ってる可能性があります。ちょっともうちょっと濃くしてやります。これでどうでしょう皆さん、さすがに気づくんじゃないですか？ああ、ああ、お疲れ。大丈夫？全然っすよ。なんか顔色もいいような悪いような顔色がいいような悪い、ね、そうなんです。え、先輩なんか前脱毛の話とかしたじゃないですか。はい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 。僕結構毛が濃いって言ったじゃないですか。なんか最近なんかめっちゃ顔周り毛が濃くなるんですよね。やっぱ結構いつも通りですか？結構濃くなったんですよ最近。見てください。多分大して変わんない。大して変わんない。わかんない。なんか LINE 電話だからかもしんないけど、なんか割とツルツルに見えるんだけど。割とツルツルに見えますか？いや、めっちゃ濃くなったんですよ。どの辺が特に？え、特にここら辺。あとなんかこの辺じゃなくて。この辺は最近濃くなったんですよ。あー、ちょっとでも手入れした方がいいかも。手入れした方がいいですか？うん。ちょっとさ、ごめん、俺もう一回だけちょっとトイレ行ってきていい？あ、いいっすよ、全然。今、ポルテ君がまたトイレ行ったんですよ。多分また眉毛描いてくると思うんですね。ちょっと無視してたんですけども、無視だけじゃちょっとつまんないので、ちょっと僕もやり返そうかなと思います。ヨネちゃんトイレ行って、僕めっちゃ画面近づけたんですけど、全然気づいてもらえんくて、どうしようかなっていう感じで、どうしたらいいっすよ。ここにカモメが飛んどるはずで、すごくね、やばい眉毛をしてるはずなんですけど、全く気づいてもらえんくて、ちょっともしかしたら本当にただの毛深いと思ってる可能性があるので、どう落とし前をつけたらいいんだろうか、ちょっと。ただいまです。ポルテ君さ、やってます。先輩すいません、ピアノのレッスン中に眉毛が太くなるドッキリをしてしまいました。いやいやいや、まあ、レッスンとかね、友達だからあれだけど、なんかやってるよね、きっとね。え、ヨネちゃん顔が白くなってないですか？
いや、顔白くなってないじゃん。いつも僕美白じゃん。絶対おかしいやん。もう。いや、変わらないでしょ。これ、あれでしょ。なんか、気づいたんすか、もしかして。いや、それは気づく。でも、気づくけど、一回目くらいトイレ行った時もなんかやってた？ちょっと濃くしたんすよ。あ、でもね、さすがにそれあんま気づかなかった。マジっすか？うん。多分2回目くらいからやりすぎでしょ、と思って。顔をそれ塗ったんすか？これ今、小麦粉塗ってた。はいはいはい。これ YouTube 乗る？これ YouTube 撮ってました。やったやった。なのでね、だいぶ塗ってきましたよ。なんかでも途中から、あ、ついに来たかと思ってすげー楽しくなっちゃって。マジっすか？だってこっちもこっちで2回ぐらい動画回したんで。え、マジっすか？うん、ちょっと、あ、気づいた時から。あ、気づいた時に向こうでちょっと撮ってきました。え、ちょっとまた後で送ってください。ちょっとそれ使わせてもらいます。オッケー、ありがとうございます。ガチでめっちゃ楽しいね。やばいね。これおもろいっすよね。